完全な津波です。ものすごい勢いです。避難します。避難しました。何もかも完全に海水に飲み込まれました。ものすごい勢いです。津波が押し寄せています。ありとあらゆるものを飲み込んで、さらに勢いを増しています。こちらは旧宮古大市場がある宮古市桑ヶ崎地区です。町が完全に破壊されました。津波によって町が完全に破壊されました。人的な被害が出ているかはわかりませんが、いずれ町が完全に破壊されています。時刻は3時26分です。3時26分です。一向に津波が衰える気配がありません。時刻は3時40分です。今、津波が引いています。ものすごい勢いで引いています。逆に、水面がどんどん低くなっています。